皆様、ご機嫌いかがですか？タブレット潤です。私、YouTuber デビューいたしまして、はい。結構でも見ていただいた方が多くて、すごく嬉しかったんですけれども、まず、声が小さいということで でもちょっと、そうですね。普段の、音量で喋っていこうかなと思っていて、ちょっとマイクなんかも今探してるんですけれども なかなかちょっと、マネージャーさんと今いろいろこれからもっとよくしていこうというような感じで今やってるんですけれども、はい。このお部屋なんですけれども、ちなみに、銭湯で知り合った、大丸さんというおじさまの、もともとご実家の下宿屋さんが空いてるということで、8,000円で貸していただきまして、僕のラジオとかを聞いてくださっていて、そんなにレコードを持ってるなら置き場所大変なんじゃないかということもあって、実際大変だったので、それでこのレコードを貸していただいたり、いろんな自分の、そしてこのプライベートな空間にもなってすごく助かってるんですけれども、そんな中で今日はちょっとレコードをちょっと、せっかくなのでお見せできたらと思いまして、今日はグループサウンズのレコードなんかを、タイガースが、もちろん一番有名ですけれども、タイガースだけでなく結構動物の名前がついたレコードを今なんとなくババッと集めてみました。スパイダースがありまして、これはちょっといきなりマイナーな「レオビーツ」という、タイガースと同時期に鍋プロライオンのビートという意味で「レオビーツ」という名前がついた、シャープホークス、安岡力也さん、オックスがあったり、ビーバーズ、それからタイガースの対抗馬で「ライオンズ」というのも出てきたりして、ピーコックス、クジャクの子、ピーコック革命というファッション GS、そしてムーンドックス、パピーズとムーンドックス、ワンちゃんですね。で、ターマイツ、これはシロアリという意味だそうなんですけれども、でも熊本のベアーズなんていうのもあったりするわけですけれども、お聞かせもしたいんですけれども、ここではちょっと YouTube、YouTuber としておもちゃを紹介とかしていけたらいいなと思って、おもちゃもたくさん触れてるんですけれども、今日はこのですね、キョロキョロという動くオルゴールというですね、この動くオルゴールがベアー、クマちゃんであるということで、これなんでキョロキョロかというとですね、ちょっとやってみたいと思います。キョロキョロ、わかりますでしょうか？見えないかもしれない。ちょっとじゃあ近づいて、見たいと思います。目がですね、キョロキョロと動いているということ、見えますか？はい、そしてですね、ちょっとお部屋の中を、GS を紹介しましたけれども、実はこんな感じで、あちらから GS の当時のハンカチですかね、これも、タイガース・テンプタ、そしてジュリー、証券、ワイドワンズのチャッピーと、この紅白のやつは、お正月にマギー・シローさんに手品の ハンカチをいただいて、サインまでいただいて、これは縁起がいいという感じで 付け張っているというものです。ということで、このキョロキョロちゃん、これもなんか癒される赤ちゃんに、のおもちゃだと思うんですけれども、こんな感じで、じゃあまた最後にちょっと歌を歌って、これは今鳴っているオルゴールが「ゆりかごの歌」という、これも懐かしい方いらっしゃると思うんですけれども、ゆりかごの歌、これをちょっと歌ってみようかなと思いまして、今回もまた詩を書いて、
年を書いてきましてですね、じゃあゆりかごの歌、これを一緒に皆さんと歌えたら嬉しいなと思います。ゆりかごの歌、大正10年の教科書に載ったということで、あ、ちょうどキョロキョロちゃんがうまい具合に止まってくれましたので、ではゆりかごの歌、これを歌ってみたいと思います。皆さんもよかったら一緒に歌ってみてください。見えましたでしょうか。これ面白いですね。よく駄菓子屋とかにも売ってたやつなんですけど、ちゃんとこう輪っかを作って煙を出すという、ちょうどもうタバコも吸い終わってしまいましたということで、ではまた次回もどうぞよろしくお願いいたします。おやすみなさい。